はい、どうもこんにちは、藤井武雄です。音声を取ることにしました。で、なんで音声を取ろうと思ったのかっていうと、ちょうど1週間ぐらい前に俺のブログにコメントが来まして、で、昼の11時頃だったんですが、何かなと思ってチェックすると、アフィカスうざい、死ねっていう、そういうコメントがブログに来てたんですね。で、こういうコメントもらった時に、俺はちょうど、なんだろうな、起きたばっかりで、寝起きだったんで、頭ぼーっとした状態だったんで、全然頭に入ってこなかったんですけど、このコメントを、調べてみると、アフィリエイト系のサイトに全部同じコメントを送ってるんですね。で、アフィしてるなんか広告バキバキのブログだけじゃなくて、雑記ブログとか、あるいは広告を貼ってないようなブログ、個人ブログにも同じようなコメントを貼ったりして、やたら構わず、誰彼構わず同じコメントを、貼って回ってるっていうような人だったんですね。IP アドレスももろバレしてるっていう、ちょっと頭が悪い人なんですけど、で、こういうコメントもらって、俺は、なんだろうな、思ったことがあって、それは、この人は、アフィリエイトっていうものが嫌いなんだと思います。なんで嫌いかっていうと、アフィリエイトがずるい商売だと気がついてるからだと思うんですね。で、アフィリエイトって世間では相当悪いイメージを持たれてて、だいぶ昔よりはマシにはなってるんですけどね。ただ今でもアフィリエイトってネットでなんかコツコツやってお金稼ぐ方法でしょとか、なんか情報商材系でアフィリエイトでなんか月400万円稼ぐ方法みたいなものがあるから、そういったものをイメージしてる人もいるんじゃないかなと。単に Google が提供してるアドセンス広告を貼ってるようなブログでも、そういうふうに必色体にされてるっていうことがあるんですね。だから、世間一般的にはアフィリエイトっていうのはまだまだ、なんだろうな、闇の商売みたいな感じの印象が強いんじゃないかなと思います。実際、あんまり品質が良くない製品をアフィリエーターが、この製品はすごいと古代表現バキバキで強引に売りつけてるのが実態なんで、アフィカスのせいでネットがクソになってますよね。それでも俺はアフィリエイトやりたければやればいいと思うんですけど、特に今なんかネットでググると大体出てくるのってアフィカスのサイトかクソみたいな、ウェブメディアか、本当に少ない個人ブログかっていうそのどれかじゃないですか。で、基本的には自己利益を求めてるサイトが多いんですよね。で、クソメディアもそうっすよね。キュレーションメディアもそうだし、美容とか、あと、女、モテとか、女、モテる方法とか、そういう風にググると、大体クソメディアがヒットするんですよ。なんかね、わかるじゃないですか。ググってみればわかりますよ。本当にクソみたいなブログとかサイトばっかり出てくるわけで。で、こういうものをユーザーが見てどう思うかというと、アフィリエイトクソだなとか、こういう薄っぺらい、メディアクソだなって思うのは当然な話で。で、話がすげえ逸れちゃったんですけど、で、俺はこのコメントをもらってね、アフィカスうざいっていうコメントをもらって考えたことがあって、こういうコメントを送る人ってのは土底辺のどうしようもない人間で、ニートか働いても貧乏で誰にも愛されてないかわいそうな人だなっていうことなんで、あまり気にしてはないんですけど、ただ、中にはこういうコメントに傷ついてしまう人もいるかもしれない。あんまり耐性がない人。だけど、こういうコメントに心を傷つけられないでほしいというふうに、話したいと思ってます。で、この音声を送ろうと思ったのは、撮ろうと思ったのは、昨今自殺者が増えてるじゃないですか。芸能人もそうですし、電車に飛び込み事故とか、飛び込んで自殺をするとか、SNS で誹謗中傷されて命を絶つ人増えてますよね。自殺はダメだと、いじめはダメだと、テレビや、メディアが啓発をしても、それでも誹謗中傷やいじめは消えませんし。だから、俺が思うのは、人間の道徳心や倫理に期待すると死ぬっていうことです。文字通り死ぬっていうことです。いじめはダメなのは当然ですし、誹謗中傷がダメだってのもわかるんです。ただ、ダメだと言ってもいじめる奴はいるし、誹謗中傷する奴はいると。特に、なりふり構わない奴は相当怖いですよね。だから、少なくとも、リアルはともかく、ネットでの誹謗中傷への体制は、つけるのは、ある意味義務教育っていうか、必須科目だと思ってます。ネットでの誹謗中傷の体制の付け方みたいな、なんか防衛術みたいな、闇の防衛術みたいな、そういうような体制の付け方は必須科目にしてもいいと思ってて、で、その体制の付け方をこれから話すんですが、伝えたいなと思ってるんですが、まず基本的にネットの、
意見っていうのはクソリプだということで理解した方がいいです。ツイッターとかで言うと、初期アイコン、動物アイコン、イラストアイコン、もしくは、とかね、あとは初期 ID、前澤のお年玉キャンペーンをリツイートしてる、コーラとかファミチキ検証系の、ツイートをリツイートしてる。あとは、ルサンチマン丸出しのクソ正義ツイートを垂れ流してる、誰彼構わずクソリプを送ってる。これが2つ以上当てはまればゴミです。なので、こういうアカウントから誹謗中傷されても傷つくのはもったいないです。逆に、なんだろうな、SNS でなんか初期アイコンじゃなくて自分の顔のアイコンで実名出して、こういうようなクソリポ送ってくるやつはマジモノやばいやつなんでかからないでほしいと。こういう住み分けというかなんか対処法の仕方をちゃんと知っておく必要があるなと思ってます。基本なんか人にそういった誹謗中傷したりとかネットで好き勝手言ってくるやつは初期アイコンでなんだろうな、ファミチキとか検証系とか前澤のお年玉キャンペーンをリツイートしてるようなやつなんで、関わっても雑魚なんで、関わる必要はないんですが、大事なのはネットやってるとこういう声っていうのはどういう商売してても来るんですよ。単に、俺がネットでなんかいろいろなんか分析やったりとか、こういう怪しげなマーケティングのなんか話をしたりとかってしてるから来てるだけじゃなくて、例えば病院もそうっすよね。ぜひこれはあなたの近くの病院を調べてほしいんですが、必ず悪い口コミありますよ。例えば私は最近眼科に行ったんですよね。目の調子が悪くて。で、その眼科も行ったらすごくいいところなんですよ。でも、口コミはちょっと悪いことが2つ3つ書かれてるんですね。威圧的だとか、ホスピタリティがないだとか。あとは最近は言ってないですけど、耳鼻科、すごくいい耳鼻科があって、すごく親切で、温かい耳鼻科なんですけど、そこだって、めちゃくちゃ院長さんいい人なんですね。だけど、口コミには、すごい人相が悪いとか、人当たりが悪いとかって好き勝手書かれてるんですよね。どれだけ真面目に温厚にやっていても、そんなこと書かれてるわけですよ。もう本当にだってそれってどうすればいいんだっていう話ですよね。実際生きてれば100人中100人に好かれることはないんですよね。実際自分のこと嫌いなやつはやっぱりそこで、何人もいると。大半は自分に無関心だという。自分のことを好いてくれる人ってのはもう少ないと。大半は無関心。中には嫌いな人もいると。そういうようなことなんで。だから実際自分が100人中100人に好かれることはない。だからネット上でも悪い口コミは書かれる可能性はあると。本当に理不尽なことだけどね。で、こういうことをまず理解した上で、俺が個人的に大事にしているのは、悪口がネットで書かれるのはいいことだと思ってます。前後しちゃう話なんですが、特にオンラインで商売している人間にとってはこれが大事で、口コミが単純に増えますよね。悪い口コミでも。そうすると注目されますよね。なんか悪いこと書かれてたあいつってどんなやつだろうってググられますよね。そうすると自分のことを知ってもらえるチャンスになりますよね。ある意味こういうしたたかさも大事かなとは思ってるんですが、逆にだからそこでビビる必要はなくて。そういえば最近ソーシャルモニタリングサービスっていうのを始めました。これは炎上とか風評被害を未然に防ぐサービスなんですが、システムと手動両方使って、24時間365日評判とか口コミを常に監視をするっていうようなものなんですね。で、基本的にはシステムなんですけど、同時に手動でも、こういった、口コミとか評判を、常に集めるっていうことをしてます。で、これは別にサービスの宣伝がしたいわけじゃなくて、実際こういうサービスに結構お問い合わせを来ていて、もう来年の秋まで空きがない状態なんですね。もう再募集はしないんですが、とにかくもう今埋まっている状態なんですよ。つまり需要があるんですね。こういうサービスにも。立場がある人とか、それからメディアで顔出しをする人に今、声をもらっていて、で、こういうサービスが今受けてるのもそのせいなんですよ。誹謗中傷とか悪い口コミが多い。だからこういうサービスを受けてるんですね。みんなこういうことに困ってるんですね。誹謗中傷とか悪い口コミに、ネットのいじめとか困ってるんですよ。だからこういうサービスが受けると。そういう時代だってことをまずは知ってほしいです。で、これを分かった上で、俺たちは生きていかなくちゃいけないし、商売をしていかなくちゃいけない。これスーパーでアルバイトをしてる人もそうですよ。自分がスーパーでアルバイトをしてたら、あそこのスーパーの B 君という人が、すごい感じ悪かったとかって。
理不尽に書かれる可能性もあるんでね。生きてれば悪いことを書かれる可能性があるっていう、こういうことですよね。そういう時代だっていうことです。で、せっかくなんでもう一つ宣伝をするんですが、最近コーチングサービスを始めました。で、具体的に言うと、ビジネスのアドバイスをするっていうことなんですが、特に、マーケティング全般ですね。ウェブのマーケティング、ブログサイトのどこを直せばいいとか、分析が鬼のように得意なんで、分析をすると、具体的に分析をして、改善点をアドバイスしていくっていうことを始めました。で、対象は小さなビジネスをしている一人起業家や経営者向けです。今、モニターの意見を集めてるんで、かなり安くやってますが、やっぱり人と関わらなければわからないことも俺自身たくさんあるんで、ぜひここでいろんな人と関わって意見をいただきたいなと思ってます。チャットワークを使ってやりますし、チャットワーク無料でダウンロードできるんで、ぜひぜひこのコーチングサービスに申し込んでほしいなと思います。無料のプランも用意してるんで、お金払うのが怖いんだったらば、無料のプランに申し込んでください。こういうサービスでね、ぜひ悩んでいる人と、に何か提供できればと思ってます。で、このサービスもそうだけど、何かしらで相談できる相手って必要なんですよ。自分で商売する経営者っていうのは基本孤独なんで、責任は自分で背負うんで、だから慣れ合う必要はないけど、困ったケースで専門家に相談できる仕組みっていうのはあればいいかなと。だから作ったんですが、で、今宣伝をした理由っていうのはちょうどこれ大事な話で、こういうサービスだけじゃなくて、あの、ビジネスだけじゃなくて、誹謗中傷もそうなんですね。誰かに相談できる場所っていうのはマジで大事なんです。それは俺じゃなくても、他の誹謗中傷された経験があるような人でも、経営者でもいいし、とにかく、こういった相談できるっていうことってのは大事だと思うんで、だからこの時代だからこそ覚えておいてほしいのは、まず解決策を探すっていうことですね。誹謗中傷されたら解決策を探す。で、それは納得されるんだったらほっといてもいいしね。でももしそれで耐えられないと、誹謗中傷されて耐えられない、厳しそうだったら逃げると。で、もし相談できる場所があるんだったら相談すると。この2つ、3つ覚えておいてほしいなと思います。で、この音声の冒頭で話したように、マジで必須科目なんでね、ネットでの誹謗中傷への防衛術っていう、闇の魔術の防衛術っていうのは、マジで必須科目なんで、これは生きていく以上、身につけておくべきだと思います。本当に道徳倫理に期待をして、そこに依存すると、自分が死んでしまいますので、ぜひ覚えておいてください。ということで、救いようのない話でしたが、参考になれば幸いです。また何か、聞きたいこととか質問があったら気軽に送っていただきたい。コメントに書いていただければ幸いです。どうもありがとうございました。